はい、こんにちは、ひとです。今日はね、セリアでね、またキャンプグッズいいのがあったので買いましたということでね、3点ほど購入したので紹介したいと思います。ということで今日紹介するアイテムは、はい、こちらになります。まずはね、こちらですね、エッグケースですね、2ピース。以前もね、エッグケースダイソーとかね、セリアのものを買ったんですけど、これなんとケースごと茹で出るという、ね、茹でることができます。しかも連結タイプだから持ち運びに便利ということでね、前のダイソーでゆで卵ケースですね、あれと同じ感じに使えて、要は1個で持ち運べれるケースになっています。やはりね、これがすごい便利ですね。なんか1個で持って運べるっていうのが、はい、裏はねこんな感じになっております。はい、ということでね、紐がついてね、要は茹でるときに出せるっていうあれになってるんですけどね、取り出すときに便利っていう紐がついてますね。それはこれ連結ですので、これ外すことができるんです。ピョンとこれ外してしまえば、もうこの1個でね、卵を持ち運べるという、この感じですね。なんか硬いな、ちょっと硬い、中に入れるの、ここをね、中に入れてね、パチンとやるみたいなんですけど、なんかこれ結構硬いな。大したかな、よし、というね、一つずつ持ち運べる卵ケースになっております。でね、こちら前からある食器バンド角型 S っていうことでね、角型のね、製品にも使えるというバンドに、なっております。と思ってね、買ったんですけどね、約12センチ幅が、サイズが10センチ10センチってことでね、こんな感じのね、小さいになっております。なるほどね、角型の商品に対応ということで、ね、ちょっとこれ使いやつを出してきますということでね、このメスティンがね、持ち運ぶときにね、これだとね、ガバーンと動いちゃうっていうあれがあるかなと思って、これでね、こんな感じで、よいしょ、こんな感じですね。こんな感じにしておけばね、このまま持ち運べてね、より良いかなというふうに思います。
で最後はねこちら三口タイプスパイスボトル、コンパクトスパイスボトルになります。裏はねこんな感じです。はい、じゃあ一応開けてみたいと思います。すごいのは要はこの一つでね2種類スパイスを入れれるんですよ。でこの感じでね蓋がなんか立て付け悪いなこれ大丈夫か、なんか蓋がカパッと開いてるけどこれ大丈夫かな、これこっちはこんな感じですね。ただここがねなんか怪しいね。こっちはねしっかり開封されます、パチンと。これ不良品だな一個。本当はねここがねパッチリ来るはずなんですけどね、ここにちょっとバリがあるんよね。まあここのバリを取ればねうまくいくのかな。あ、ここロックないの本当は。本当多分ロックがうまくいかんのか逆に。はい、ということでね、2種類のスパイスが入れれて、1種類がですね、こういう細かいブツブツが入ってる方と、あと1つはね、こちらのちょっと大口のものになっております。だからね、片方は塩で、片方はね、ほりにしとかね、ああいうスパイス的なものを入れて、持ち運ぶのはいいかなというふうに思います。それでこっちはね胡椒で、こちらはパセリとかね、そういうパターンもありかなというふうに思います。ということでね、4つのスパイスがねこんだけで持っていけるのはね結構便利じゃないかなというふうに思います。はい、ということでね今日はねこちらの3点ねの紹介になります。こちらのねコンパクトスパイスケースですね、これなかなかいいと思います。100円で2本計 4種類のねスパイスをここで持ち歩けるということでね、いい感じで。それであとこちらですね、食器バンド角型 S サイズっていうことでね、メスティンにねこんな感じでダイソーのいちごメスティンにこんな風にセットするのがいいんじゃないかなというふうに思います。であとはねこちらの多毛ケース、やっとね1個で持ち運べるね多毛ケースがまた復活された感じですね。昔のダイソーのゆで卵ケース、これよりもうちょっとごっついんですけどね、やっぱり多少なりともね、こちらの方が軽い。しかも、これを入れて茹でることができるっていうのがね、なかなかいいかなというふうに思います。まあ、食器状態はね、ちょっとこういうふうに、開けにくい可能性があるんですけどね、これ何回も使ってればね、馴染んできて、ね、抜けやすくなるかなというふうに思います。ということでね、やはりね、春になるとねダイソーとかセリアの100均商品面白いのがいっぱい出ますので、またね面白いの見つけたら紹介したいと思います。
ということで、ご視聴ありがとうございました。うん、まあまあいいよね。最初こっちが大丈夫かなと思ったけど、治ったでよかったよかった。よしよし、結果良ければ全てよし。